おお、びっくりした。新福岡。はい、そうです。乾杯。まあ、ただ先輩の前でこういうこと言うと失礼かもしれないですけども、先輩の時代の東福岡は不良しかいない時代です。私のお前の時も一緒やろ。いや違います。まあ僕の時はね違いますよね、先輩ね。先輩の時はだってバイクとかで行ってる時代でしょ。いやー、すごい綺麗なバラ。わあ、銀杏も銀杏も。これいい銀杏なんですよ。岐阜から送ってもらってる。岐阜って銀杏の一大産地で、東京っていうブランド初めて聞いた。ブランド銀杏。初めて。バラします。そう、こちらの銀杏がですね、岐阜から仕入れられてる東九郎っていう。ブランドの銀杏なんか初めて食べる。俺もやわ。ちょっと初耳やし。初耳ですよ。いただきます。なんだろう。コクなのか？コクがあるのか？違う。全然違う。香りが。味がむちゃくちゃありますね。濃いというか。うまっ。食べてないでしょ。これ子供にはわからない大人のこだわりのトークロースか、これ。トークロース。さすが知ってはんねや。いや、知ってるんですよ、やっぱ社ここで知りました。長。めっちゃうまいですね。そういうものがあるというのも初めてここで知りました。うまいわ。これちょっとよそで言いたいの、銀杏のブランドのトークローってあるんですけど。あ、そうですか。それは先輩。あ、そうですか。じゃあマハラジャのいい台をね。一番いいです。そういうことね。皆さんこんばんは、パンケーキの黒です。はいはいはいこの番組は福岡県始まってますよ。そのオープニングトークとかいいよ、そんなもん出来上がっとんやから。いや、いりますよ、オープニングちゃんといらん話さないといそんなけないんですから。新福岡です。はい、ということでございまして、今週もですね、先週に引き続き福岡天神の屋台雲仙さんからお届けしております。いやー、徳井さんいかがですか、前回先週。出来上がりきっとるよ。私はもうね、もうすぐ寝る体制に入ってるいやから。本当、いや、そして今回も、川内社長、はい、よろしくお願いします。はい、お願いします。いかがですか、もうちょっともう大好評で。ですね、もう福岡の良さを満喫していただいてるんじゃないかなと思いますけど。ねは今聞いたんやけど、はい、まさに聞いたんやけど、はい、その社長のところの風見鶏さんの花緑さんのアドバイザーさんがね、はい、先週からカモフラージュの服着てる人、ロン毛のカモフラージュですよね。それが、俺関係があったのよ、今分かってるよ。なんか関係ってないですか。俺ね、19、20歳の頃に、京都の有名な祇園会館っていう、今祇園花月が入ってるんですけど、祇園花月が1階、で祇園会館の4階に昔ディスコブームの時のマハラジャ、京都マハラジャっていうのがあったわけ、でそのマハラジャがディスコブームが終わってクラブブームになって、そのマハラジャがまんま大箱クラブの CK カフェっていうのになったわけ、そこの俺オープニングスタッフでずっと働いてたの。芸人やりながら。いいよ、芸人やる前やる前ですか。働いてたんやけど、なんとそのアドバイザーさんがマハラジャの店員さんやったっていう。僕博多マラジャに行ったんですあ、よ。そうなんですね。京都マハラジャから博多マハラジャ行ったの。僕は博多マラジャでグループ全国なんで。はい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 。じゃあマハラジャ先輩や。マハラジャいやもうね、マハラジャはもう体育会系やから、もう。いや、そうなんですか。もう CK カフェも一緒やけど。もう先輩マハラジャ。もう先輩は先輩よ。当時のマハラジャやったらえぐいよ。えぐい、何がいい。そらもう店員さんもモテるし、お客さんはイケイケやし、バブルやし、むちゃくちゃよ。
本日も先週に引き続いて、はい花緑プレゼント新福岡グルメのスペシャル版ということで、お引き続きトークしていただければと思います。桜高橋です。はい、お願いします。ね、ごめんね、そのグイッとなんか来ていただいて。これちょっとほっといたらさ、俺と徳井さん2人で喋って、あと川津社長たちがみんなで喋ってさ、なんかほんとバラバラになってるのよ。一体感がなさすぎて。どうなんのじゃあ今回はじゃあみんなの統一の話題しよう。なんか統一の話題しましょう。5人で喋れるやつ。じゃあマハラジャですか？俺とパイセンしか無理や。あ、パイセンなどですね。パイセン。パイセンに。まあけどやっぱりそれでいうと福岡の魅力じゃないでしょうか。福岡の良さを結局僕らは徳井さんに言いたい。はい。知らしめたいっていうんですか。はい。まあ言っても仕事でしょっちゅう来てるから年に何回も来てますから、はいちょっとは知った気でいいねんけど、うん。まだ知らん福岡を知りたい。そうでしょ。この番組は福岡は日本の3番手でいいんじゃないかっていう番組なんですよ。でも3番手じゃない。ほんまに嬉しいこと言ってくれますけど、いやそれ本当は東京大阪で福岡やろ。東京大阪名古屋なんです本当は。そうなんや。名古屋がやっぱ人口もまあでも名古屋はね我々もお世話になってますからねちょっとそうなんですよ。我々ね、うんお世話にもなって迷迷惑もかけて。は確かにねでも食で言うと、はいやっぱ名古屋も好きやけど、うんやっぱり博多はわ食なら博多ナンバーワンやろやっぱり。わこれはどうですか皆さん。いやそれはそうや嬉しいでしょ。ほんまにそうやと思うそれは。ねえ。これ例えばですけど京都だとラーメンじゃないですかやっぱ。はい、はい豚骨ラーメンどうなんですか。大好きっすよ。お、いけます豚骨ラーメン。豚骨の細麺が好きなんで、俺は大好き。やっぱけどちょっと濃いめのタレとかでも好きなんですか。天下一品とかあもう好きよ。ですよね。京都のラーメンは割と豚骨醤油なの。はいはいはい。あ、そうですよね。そう豚骨醤油も好きやし、博多のもうど豚骨とかも好きやし。これ福岡で出身の人で天下一品食べたことある人いないんじゃないかなあんまり。天下一品福岡にも実はあるんです。え、あるんですか。はい天一。はい。あ、行きますか。社長天一食べました。天一を福岡で FC を一番初めにしたのが僕のおじさんなんですよ。大金持ちやないか。大金持ち。社長は大金持ち。すごいな。すごいんですか。今ちょっとその会社売っちゃってもう今離れちゃったんですけど。その福岡の人からすると天下一品のいわゆる、はい、まあ今最近風に言うと鶏白湯、はい、濃いめ的なはい感じじゃないですか。全然食べますよ。あ、それはそれでそう最近なのかどうか豚骨を食べない人がちょっと増えてきてるんじゃないかな感があってだってもう福岡あれですから非豚骨ラーメン店のが多いです。多いですね。マジで。そうですよ。それ良くないね。良くない。まあ、なんかね多分戻ってくるとは思いますけど多分ね。だって豚骨もさ、美味しい店は割と案外あっさりしてるやん。なんか豚骨やけど。そうなんです。本当よくぞ言ってくださいました。意外にあっさりなんですよ。東京の方が背脂が乗ってたり、なんかドテンってしてるんですよね。まあそれはそれで美味しいんですけど、福岡意外にあっさりな豚骨ラーメン。ちゃんとこうちゃんと仕事してるところはやっぱりね、すっきりさせてはるよね。ねえ。で、福岡行って豚骨ラーメン食べることもあるんですか。あるある。お気に入りの店とかありますか。ちょっと名前がわからん。気に入ってないじゃないですか。じゃ連れて行ってもらってばっかりでなんか酔っ払って帰るから名前がわからん。楽しんでますね福岡は。はい、酔っ払って名前が思い出せないぐらいの。社長とかどこ行くんですか。豚骨ラーメン食べ。僕まあいろんなはしがらみがあるとは思いますけども。しがらみがあってなんだ福岡の人全員しがらんでるね。花大さんも筆頭に。そうです。癒着も僕は今は一層推しですかね。あ、一層さん。はい。一層さんも行列できてますよね。すごいですね今。僕さん行ったことないですか一層さん。一層さんってないような気するな。なんかこっちの番組とかで、なんか食べ歩きロケみたいなのあって、結構なんか行ってんねんけど、ちょっと、
まあ確かにね、名前はまあ覚えてない名前が。覚えられへんねんな。磯さん中洲にあるお店。本店は博多駅、博多駅は本店なんですか。博多駅東が本店で、中洲と、祇園に今ありますね。そこ社長結構行かれるんですか。は行きたいんですけど、行列がすごすぎて全ー然もう入れないですよ。今だからそういうの多いですよね。多いですまあ屋台もしっかりそうですけども、まゆさんとかいかがですか。どっかラーメン好きなラーメンとか。私もいつおさんすごい好きで、なんかその濃厚な豚骨も美味しいし、あっさりなのも好きですけど、じゃあ一行車とかあ、もうああいうね大好きですちょっと泡系のだからひでちゃんラーメンとんぼ店とかも好きですよね。ありがとうございます。うちのねとんぼ店限定。赤峰ね、赤峰ね。そうです。赤峰さんがやってる赤坂ですね。そう華厳のところね。自宅が近いです。あ、本当ですか。ぜひ行ってください。月曜の夜はねラーメンがなくて長渕剛しかないんで、月曜の夜はやめた方がいいと思うんですよ。知らなかっ他の日はぜひ。長渕剛しかないというこ月曜の夜はラーメンがなくて赤峰さんがキッチンで長渕ショーをやってと。めちゃくちゃいいやん。それを見ながら酒を飲むんですけど長いんですよ。行ったら本当夜中朝の4時ぐらいまで捕まりますよ。え？歌も2番まで歌うんですよ。ちゃあんと全部2番まで歌う。へえ。でも言うてもプロの芸やん、言うたら。いやまあプロの芸見らんやろ。はい、モノマネのあれですけど、いいいじゃないですか。や本当に赤峰の店まだ行ったかな。手掘りまあ、出ちゃう分からんけどいい、まあいいや、どうでもいい。諦めんな。ちなみに、ちなみにすみません、ラーメンの話の流れで、はい今、ホルモン食べていただいてますけど、はいこれを裏メニューで、このタレで焼きラーメンを出た最初作ってもらって、お忙しい時とかはちょっとあれかもしれませんし、ちょっと毎回してもらえるかどうかはあれなんですけど、なんとこの汁を残して。で豚骨ラーメンもあるんですけど、焼きラーメンが絶品です。俺ね、めちゃくちゃうまいです。屋台の博多の屋台で、はいまだ俺焼きラーメン食ったことないんですよ。あ、じゃあ行きますか。結局いつもラーメン食っちゃって、はい。行っていいですか？じゃあ行きましょう焼きラーメン、初焼きラーメン。まあまたこれはねちょっと違う味にはなってしまいますけども、た。いやー絶対食べた方がいい。はい。ーただ美味しいですよ。絶対うまいし。これもうじゃ取ってもらって、あ、あ、その汁だけでいきます。汁だけでいくんですか。この汁を使ってだけでいきます。裏メニューです。へもうその具入りとかじゃなくてってことですか。はい。えじゃあ皆さん言ってください。そういうことなんや。少し具を残す。あああ、いい。そうですね。そういうのって結構福岡ってこうそういう文化あるじゃないですか。例えば、鍋でねこう雑炊用に自分のこの持ってる皿の汁戻す、これをなんかのテレビで誰かが言った時めっちゃ重森重森さとみちゃんか、めちゃくちゃ叩かれたって汚いみたいな。まあそれ他の地域からするとびっくりはする。あ、そうなんマジですか。かと思う。それは。けど家族ですから。いやだけどおじさんでもするいやからね鍋はしないですよ。家族はありですよ。鍋スープはしないですよ。家え。いや族はしますよ。しない戻しますよ。だからお店に行ってはやんないですよ。ああ、他人の場合は。はいあそれ福岡ならではじゃないと思いますよ。その家族家族の中ではある。家族の中でもしないらしいんですしよ。ないしない。今嫌がるんですよ。僕しないです。あ、しない話もいるんですね。はいしないですいや社長、それはなしですよ。じゃあ俺とやってくださいよ。やらねえよ。そう汚ねおじさんぞ。いやうちなんて余裕で戻してましたし、俺やったらもう本当俺隣のおじさんの醤油皿で刺身とか食えますけどね。あ、それはできるかもしれない。それできるんですか。逆に。醤油皿はまあまあ別にね。隣のおじさんが食べてる刺身の醤油皿で俺もその刺身食うことできる。まあでもその隣のおじさんによるけどね。まあね。確かにまあそれにもよりますけど。そのおっさんによるわな。けどそんな汚いおっさんと並んで飲むなよっていう話ですから。でもそしたらおっさん来たらしゃあないやつだよ。まあね。いやけどなんかやっぱその文化なのかなと思いました。いやそれはちょっと最初一瞬びっくりした。はい。
マジかとは思った。これ花丸さんとも話したんですけど、花丸さんも入れてたんですよ。みんなでまあほんまに作るから文化やな。って言って汁足りないからみんなじゃあそれガーって入れて、それ文化やな、完全に。これはやっぱ文化になるんですよね。そうやな。やってる人でやってない人がいるっていう。だから慣れやもんな、そういうのって。別にそれが当たり前で生きてきたら全然当たり前やし。そうですね。京都はどうなんですか。やっぱこの京都でこれ食べた方がいいよとかっていう料理。それがね、観光地やから、はい今度京都行くんですけど、はい何食べたらいいですかってよく聞かれるの。はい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 。案外困るのよ。京都って京都のなんか名物みたいなので言うと、はい。要はハモ。懐石料理なのよ。そのあ、懐石になるのか。ラーメンとかじゃなくて、はい料理の形式なのよ。だからこれ食べたらいいよっていうのが案外なくて困んねん。京都何食べます社長。京都行って何食べてますかね。そうでしょ。いやだから多分お店で徳井さん言われるその懐石みたいな、で一元さんお断りみたいなお店も結構多い印象で、ああ確かに。やっぱ向こうの方に連れて行っていただく懐石和食みたいなのが多いイメージ。ちょっとほんまにね、京都は、うんこれ食っときゃ間違いないみたいなが案外ないから、割とだから何でもあるなみたいな。でまあ和食だから和食とかなんだ。和食とか和食って言われても困るやん。まあ確かに。そうやん。僕4ヶ月行ったら近くの中華料理屋絶対行く。マルシン飯店な。はいそうだからああいうじゃあしょっちゅう行きますよ。そう中華が美味しいこことか、焼肉ここ美味しいとか、はい洋食ここ美味しいとかなんかバラバラやから。そうだから福岡みたいになんかラーメン食ってとか、なんかごまさばとか、はいはい。そういうのがないのよ。あ、ということでこれは裏メニューでございます。焼きラーメン。何です裏？いつも出るわけではないってことですね。ホルモンの鉄板頼んでいただいて、なおかつ忙しくない時に、頼んだら作ってくれるこの焼きラーメン。いただきます。初飲める焼きラーメン。ねですね。結構ドロッとしてるんや。あ、こういうことね。さあ人生初あ、こういうことか。焼きラーメン。うわこういうことか。このね、この細麺が好きなのよ。いいですよね、細麺ね。めちゃくちゃうまいな。感想が早い。めちゃくちゃうまい。あ、酒やわ。酒でしょこれ。これ絶対酒だと思ったんですよ。うんまっ。いやマジ博多ほんまうまいわ。博多もやっぱ素材のままどうぞっていうのはあんまないですね。やっぱ加工なんだりしてますよね。やっぱね社長ね。加工が多いですね。多いですよね。でずるいなと思うんですよ。北海道うまいって言うけど塩でどうぞとか言うじゃないですか。ずるっと思いません？でもそれで言うたら博多不思議ではい。海鮮うまいやん。ほっといても。そうですね。なのにちゃんとこう調理する味付けするっていう文化がちゃんと生まれてるのが割となんか不思議というか、素材が美味しいとこってあんまり調理の文化あんま発展せえへん。だかそうなんですよね。だからなんか北海道言いますもんね。うんそうやってね。らこれ不思議なのよ。口に出してください。これはうまいわ。こりゃうまいわ。これはうまいわ。紅生姜と合いますねこれ。めちゃくちゃ紅生姜と合うよ。絶対紅生姜入れた方がいい。今回やっぱ紅生姜。関西も結構紅生姜使いますもんね。紅生姜好きですもんね。天ぷらとか。あと福岡は焼き飯に福神漬けとかね。へこれないでしょこれ意外に。ない。福神漬けで食いますよね。あ、割とスタンダードなの。いや僕はもうこれが全国区だと思ってたんですけど、意外に食わないですよね。いや焼き飯こそ生姜やわ。あ、紅生姜ですよね。僕ら福神漬けで食いますよね。この甘みはうまいけどみりんですかこれ。いえいえ、そういうのは一切これ何の甘みですかこれ。多分ホルモンからホルモンのタレホルモン油。えタレの。こんな甘み出るんですか。そのホルモンですね、黒毛和牛の A5 ランクのあれじゃんの商品。英語ランクのホルモン。
こんな甘み出んの？めっちゃ甘いですよ。なんかスタンダードの焼きラーメンも出されてあって、うんそれはもう豚骨ベースのっていうのがあるんですけど、これもうまいだろうな。締めを考えながら一品目頼んで、そうなんですよ。ニンニクホイル頼んでそれでリゾットしてもらったりとかあー素晴らしい。っていう、まあだからアレンジですよね。だからこっちもやっぱこのパズルを解くように注文しますからね。おじさんになったら。やっぱこの若手とこう飯食いってやっぱ唐揚げ2つとか言ったらもうちょっと腹立ちますよ。いや2つもいらんって1つでいいわっていう逆算でいかんとな。ですね。やっぱそもそもスペースがもうちっちゃくなってるから、胃袋のはいどう埋めていきたいか、はい。最後に何で蓋をしたいか、はいここにやっぱこのこだわりを持つようになりだしたから確かに何で締めるか、締めに向かってのっていうんだろうなで。すね。いや本当こういうこと言ってたら若い子飲み行ってくれなくなりますよね。黒人行ってんの若手と飲み。けど後輩結構どの辺僕はファイブギャップの秋元とかおっさんやないか。あいつ俺と同い年やん。ラブコントロールの茂おっ岡さんやないかそれ。俺あんのか若手。の2択です私は。二択かい。徳井さんどうやってるんですか。あ、俺は行ってるよ。誰言ってるんです流れ星の中英とかか。おっさんやねん。東京ダイナマイトのまっちゃんとか。おじさんやねん。あと小沢な。いや芸歴や同級生だ。芸歴20年以上みんな。おっさんが落ち着くのよ。そう飲みたいね。おっさんがね結局若い子いたら気使うんですよね。いつかなんかごめんねみたいそなう帰りたいんじゃないかなとかね。ね、おじさんしか笑ってない時ありますよね。で後で聞いたらなんであれ笑ってないのそんなにって言ったらいや潤さんと秋元さん気づいてないかもしれないですけどあれもう俺の前で7回ぐらい喋ってますよ。ああそれな。あと全部同じボリュームで笑ってるらしいんですよ。恥ずかしい。7回全部笑いが衰えない。それはいかん。じゃあ最後にちょっと飲み物頼んじゃおうかな。どうしようかな。芋のソーダ割りいただいていいですか。徳井さんいいですか。一旦これで。社長はあ、僕勝手にどんどん飲んじゃう。すいません。ここはもうやばいです。めちゃくちゃ並んでんねんけど。ちょっとこれ取らせろ。飲んでますね。すいません。黒さんこれ飲んでほしいです。瓶中。これ瓶中って言って、あんこれ瓶中まりこの屋台置いてないんですよ。いただきます。業務用レモンチューハイです。うまっ。でしょ。美味しいですね。これで意外と7%なんですよ。これ酔うわ。ガブガブいく瓶中。はい。だからもう10本いってます。さすがマハラジャ。いやいやいや。いやマハラジャの人マジ全員酒強いから酒とメンタルがめちゃくちゃ強いですよ。カールさんそんな強くなかったでしょ。だってカールさんはもういいんですよ、マハラジャの話は。いやいやいや。カールさんってハーフのねね背の高い。そうです。福岡の話してください。福岡そうです。これ今福岡で何をされてるんですか。いや何にもしないんですよ。出てくんなよラジオに。これがマハラジャ。これがマハラジャ。メンタルめちゃくちゃ強いじゃないですか。いやいや。なんか宣伝したいこととかあんのめっちゃドかなと思ったら。キドキしてますよ。いや10本も飲むわけないでしょそんな男が。マハラジャの人は何をしてるか分からへんねんから。マジで。いやいや。ね。そんなこと確かにな。へえで終わりますよね。あ、そう久留米の良さとかもちょっと久留米にいます。掘ってもらったり。確かに。徳井さんは久留米行かれたことありますか。多分ロケでありますね。マジモンのあれマジモンで。ちょっとだけちちょっとお口にちゃう。マーボと。大好きなマンゴー。はい。大好きなマーボ。ただ久留米は本当にそれこそ焼き鳥、ラーメン、病院、この3組でできてます。久留米は焼き鳥、ラーメン、病院の3組。病院って何？めちゃくちゃ病院が多いです。なんで？久留米は本当に素晴らしい病院が多いです。多いです。それなんあとで行政の医学生も多いですよね。大学があるってこ大学もあるじゃないですか。久留米医大なんです。と？で聞いたことあるかもしれないですけど、ダルムっていう焼き鳥の、さすがです。久留米で発祥なんですよ。ダルムってドイツ語で腸ですか？今医学用語なんです。医学用語なんですよね。で焼きその鳥の名前にそれついてるんですよ。
ですよね、でその焼き鳥に来たその医者久留米の焼き鳥屋さんにお医者さんたちが来て、それ小腸のことをダルムって言って、そっからダルムっていうメニューが出たっていう。あ、そんな響いてないの耳がバカになっちゃったマハラジャで当たりすぎて耳バカになったんじゃないですか。安く耳に触るな親の耳よどこについちゃうんだいやなんか雑学言ったなと思って。でも医療従事の綺麗な看護師さんはなんかダルムしてますよ。ああそうですかそうですかじゃない。ひどいなマハラジャの先輩後輩のトーク。マハラジャなんかもういいってマハラジャの話ここで言えへんことばっかりないからカルチャーショック後で聞くって福岡のカルチャーショック受けたみたいなのあるんじゃないですか。カルチャーショックね、いやあると思うで。なんでマハラジャ出てくるの福岡出てこないんだよ。あると思うねんけどなちょっと思い出せへんけどでも豚骨ラーメンははい久留米の発祥ですよ。まあね、あこれはそうなんですか。久留米かそう言われてます。とか長浜だとかいう意見もあるじゃないですか。いろいろ諸説ありますよね。で俺聞きたいのは、そもそもなんで福岡が豚骨のスープを取り出したのかっていうのを聞きたい。あれなんか豚が豊富にいたってこと。いやなんか間違いですよね確か。なんか失敗したんですよね。それでいくと久留米説になります。あ、それが久留米です。炊きすぎた。なんか火つけてなんか忘れちゃったんですよ。でうわってなって汁見たらうわもう真っ白になってもうって言ってスープ飲んだらあれうまっ。じゃあ本来はこれが久留米です。それ久留米の屋台ですよ。普通の豚のスープを取ろうと思ったら炊きすぎてってことありますよね。ででこれも本当諸説いっぱいあるんですよ。例えば福岡にはうどんそば発祥の地っていう日が立ってるんですね。だからまあうどんは福岡だろうっていうのをやっぱこの香川の人とかはいやあれ香川が発祥ですっていう、それぞれあるんですよ。久留米はぜひ徳井さんも一泊はしてほしい。いや一泊したい久留米案内します。先輩これは俺マハラジャの先輩に言われたら断れへん。いやあと今久留米餃子も今人気がねちょっと出てきてるんですよ。そうなんだ。久留米が今から俺熱いと思ってます。本当に行ったらめちゃめちゃ楽しめると思います。まあちょっとねそのなんでしょうお柄は良くないかもしれないですけどもお柄がちょっと悪いかもしれない医療が充実してます。医療そうもし何かあったら医療が充実してるから治るんや。治ります。頭かき割られてもそうもうすぐ大丈夫です。ならいいや。救急車がすぐ来ますか結構もういい時間になってきてて、ら。はいお二人のちょっとなんか出会いとかの話をまだ聞いてなくて。いや出会いもクソもただ吉本の僕は先輩ですから徳井さんは。パンクの方が東京歴が全然長くて、多分僕らが東京行ったのが2007年なんで、がっつり行ったのが。そうなんですねだから5年ぐらい東京歴長くって、はいルミネ座吉本新宿の東京の楽屋とかで多分最初に喋ったんやろな、多分な。そうでしょうね。そうで徳井さんはまた人見知りみたいな。そうなのよ。で、割となんか黙ってるから、後輩もなんか喋りかけづらいらしくって。徳井さん。で、そんな中、黒潤はぐいぐい喋ってきてくれたからはい、喋れるようになっありて、がとうございます。いやけど本当楽しいです。徳井さんも今日も付き合っていただいて。いえいえとんでもないですいや社長もね。楽しい雰囲気が伝わったらいいですね。ねえ、まゆさんいかがでしたか。いやいや楽しかったです。私楽しんでいただけていやもう、ねえ。さあマハラジャパイセンはいかがでしたか。楽しい夜ありがとうございます。こんなとこでお会いできるとは。いかがだったでしょうか。これはちょっとね。またもう年一でやってほしい、毎年正月には来てくださいますか。いや行くかなそんな。そらそうよ。じゃあ次回は。久留米収録はぜひ徳井さん来ていただいて、はい、この番組でリスナーからメール募集しております。さあそして川瀬社長、ありがとうございました。今回いかがでした。ありがとうございました。もう2週終わっちゃいましたけども、やっぱ、うんこうさあそしてお二人マハラジャパイセン、そしてマイさんいかがでしたか。これ何週すんねんこれ。さっき聞いたから。聞きました聞いたよ。これもう今2巡目に入ってんねん、このエンドトークの。ごめんなさいちょっとあなた酔っ払っているね。ちょっと酔っ払ってます。あなた酔っ払っているね。すみません酔っ払ってます。
さあということで徳井さんいかがでしたか。 2巡目やん言うてんさっき言いました。すいません。心底楽しかったって俺言ってんすよ